ハビエル・グティエル・スクエバスは、スペイン・カンタブリア州サンタンデール出身のスキー選手。2010年バンクーバーオリンピックと2014年、ソチオリンピックに出場した。ビスケーワンに面したカンタブリア州サンタンデール出身。兄のフアン・ヘッス・グティエル・スクエバスも、クロスカントリースキー選手であり、1992年、アルベール・ビルオリンピック1994年、 リルハンメルオリンピック1998年、長野オリンピック2002年、ソルトレークシティオリンピック2006年、トリノオリンピックに5大会連続出場している。兄とは16歳差があり、兄弟で冬季オリンピックに同時出場することはなかった。2007年にノルウェーで開催されたワールドカップでは 40km リレーで19位となった。2009年にイタリアで開催された ワールドカップでは1 5キロメートルフリーで61位となった。2009年にチェコのリベレツで開催された世界選手権では 15km フリーで67位となった。2010年にはカナダのバンクーバーで開催された2010年バンクーバーオリンピックに出場。スプリントでは40位、15km フリーでは69位となった。 50km クラシカルは途中棄権している。2014年2月にはロシアのソチで開催された2014年ソチオリンピックに出場。50km フリーでは47位、スキーアスロンでは58位、15km クラシカルでは63位となった。ありがとうございます。